将軍。かの者の傷を癒すたまえ。敵にしたのが運の尽きだ。世の中まだまだ知らないことだ。
の者の傷を癒したまえ。修行が足らんようでお前たち、準備は兵器の積み込み。残りも急が。我が敵を撃て。負けないわよ。我が敵を撃て。敵にしたのが運の尽きだ。やりやがったな。
さすがレオン様が見込んだレアード、お役に立てず。そんなことはないさ。はヘインったらだってあの将それだけ